ドライシュプラーヘンシュピッツェは、オルトレスアルプスのスイスとイタリアの国境にある山で、ある。ロマンシュ語では、ピーズ・ダラストレ・リンワズ、イタリア語では、シーマ・ガリバルディという。この山は、第一次世界大戦までは、イタリア・オーストリア・ハンガリー帝国、スイスの三国国境であり、現在でも、イタリアのロンバルディア州、ボルツァーノ自治県及び、スイスのグラウビュンデン州の境界である。 ドイツ語及びロマンシュ語の名称は、ミコト語の山という意味である。ロンバルディアではイタリア語、南ティロルではドイツ語、グラウビュンデンではロマンシュ語が使われており、その境界になっているためである。イタリア語名称は、ジュゼッペガリバルディにちなむ。山の南側をステルビオ峠が通る。山頂から見た、ステルビオ峠ウィキメディアコモンズには、 ドライシュプラー編集ピッチェに関するカテゴリーがあります。ありがとうございます。